さあ、始めました。まるちチャンネル。さあ、今回ですね、2024年、早稲田の法学部 vs 慶応法学部ということで、2つの文法問題の解説していきたいと思います。ちょっとね、好評動画続けたいんですけど、伸びません。もう全然見てもらえないから、もう受験者が多いとこしかやらないです。このままだと。まあ多分、だから後でやらなかったとこは全部まとめて喋ろうかなと思いますね。なんで、やってほしかったら、ぜひ見てください、過去動画。もったいないよ。だって同じとこ何回も問われてるじゃん。ああ、ここも出たって言ったのが、次にここに出てたっていうんで、で、だから今回もうね、刑法も早稲法も法学部って少ないんで枠もうやんないでおこうって思ったんですが、出る可能性この後あるなっていうのがあったんで、やっぱ文法問題ぐらいはちゃんと触れておこうと思いました。もう毎日、今ももう夜中ですよ。3時とかまでやってるの、この動画。問題解いて、撮って、編集してってやってるんで、もうね、割に合わない。それで全然再生されないって。だから、ぜひ見てください。すごい役立っているっていうね、声もあるんで、全体の感想としてはやっぱりね、英作文ね、バンクシーのやつが出てね、早稲法ね、困ったななんていうね人もいたり、そして刑法だったら前置詞問題が出て、おいおいおいどうすんだよこれみたいなね、困った人もいるんじゃないかなと思います。早稲法の文法に関しては正語が今年取りやすくなったんで、これはやっといた方がいいかなと思います。もしかしたら社学でもね似たポイント出るかもしれないし、前置詞のやつがもしかしたらね早稲田の人科で出るかもしれないから、ちょっと見といた方がいいと思ったんで取り上げます。では行きましょう。じゃあまず早稲法の正語と前置詞ですね。はい、そっちやっときましょう。はい、さあどうですかこれ。 Baby seals need solid ice to survive。 アザラシが氷が必要、生き残るのに。 But the warming worldAnd the shortage of stable ice in recent years have led to a rise in... もう読んじゃったよ。もう rise って読んじゃうよ、これ。rise in their death と読めないよ。これの上昇っていう場合は raise じゃなくて rise。あの、いわゆるで、上昇っていう場合は rise ですからね。名詞。あの、pay raise はね、あるんだよね。給料の上昇っていうのは pay raise っていうんだよね。でもイギリスだと pay rise とも言うとかって確か言ってたよね。だ単なる上昇っていう名詞の場合は rise です。はい。略解ですね。そうだ、survive は別に自動詞で使えるし、shortage は加算も不加算も両方あるんだよね。この辺も厄介なキャラですね。で、lead to のね、過去分詞 led to とか、これも問われることあるし、よく問われるポイントが並んでます。次です。Because of their different chemistry, some types of plastic are very easy to recycle.Whereas, until something changes, landfill is the only destination for other は明らかにおかしいですね。other って単体だったら形容詞じゃないですか。ね、ほら、昨日の見てます？私の代名詞の動画。はい。そうだ、others にするか、other types ですね。これ、some と other の対比じゃないですか。でも、other 単体で使う場合は名詞じゃないですね。形容詞です。other 何々ってやるか、まあ、the other だったらね、名詞になれますけど、others という名詞にするか、other 何々っていう風にするしかない。で、その場合、後ろ複数形だっていうのも大事ですね。ランドフィールですか、埋め立てしかダメよって言ってますね。はい、whereas 対比とか、タフ構文ね、very easy to recycle、リサイクルの目的語に当たるものが、some types of plastic になってるとね。で、プラスティック加算名詞で使ってると。はい、the scientists found that human volunteers could correctly guess the meaning of each gestures. は、無理でしょ。each の後ろは単数形。これも超大事ですね。made by apes over 50% of the time. で、ボランティアも問われます。はい、ボランティアっていうのが人使ってますね。日本語だとボランティアって人だけじゃなくて、ボランティアアクティビティのことも表せちゃうので、お気をつけください。そこね。動詞でも出てきますけど。次、when a large star dies,It explodes into a brilliant burst of light that temporarily illuminates はもうおかしいですね。illuminates the night skies っていう風に、illuminate 動詞だって思うじゃないですか。なのに temporary だったらこれ、形容詞ですよ。形容詞足す動詞はおかしいですね。だから temporary ですね。はい。副詞にしてください。いや、よかった、今回も。あ、そう、だからスカイが数えられるかなとかね、考える必要ないです。はい、なんで今年は重要ポイントで全部なってたので、よかったかなと思いますね。はい。ぜひとも、他のセクションどうだったのかね。感想をお待ちしておりますのでお聞かせください。続いて前置詞入れていくやつですね。 The police officer warned the mayor You do not want to give us reason to arrest you ですね。これはもう reason to do ですね。動詞なんで、to が必要。 You will be charged なんとか interfering with an officer of the law if you continue to obstruct this investigation 邪魔したらこうだって言ってるわけなんですが、はい、これがねもうめっちゃ言うやつです。はい、もう何度も何度もこれね、いろんな講座で言ってます。で、早稲のところでも言ってるし、チャージ A with B の形ですね。そう、人 with ことっていう時にこのチャージを使うんだ。 The accused だったら accuse A of B じゃないですか。 The blame だったら blame A for B
ていう風に全部前置詞が変わるんで問われた時に厄介で、チャージはいろんな形取れるんですけど、こういうね相手をこう攻める系のやつで with を一番取って出題されやすいんで、邪魔したらその邪魔してるってことでね、こう告発するとか咎めるとかってやつね。で Your son has been caught selling information、 まあこれも、キャッチ人 ing の受け身ですけど、これもめっちゃ大事。 Information a sensitive nature of a sensitive nature ですね。センシティブっていうのが、これがコンフィデンシャルとかシークレットとかですね、すごい機密の性質の高いものです。そういった情報を盗んでいる。で that he stole なんとか his workplace、 これは from はできなきゃダメですね。 steal 何々 from どこどこですか。 then trying to run なんとかで、まあこれが一番簡単かな、 run away ですね、逃げて。で we are not なんとか liberty to share any details beyond ですね、これ以上の詳細はシェアできるっていう、セールができる自由がないんでしょうけど、not at liberty でね。で、こうすること許されてないよってですね。そう、be at liberty to do なんて知らないでしょ、普通ですね。っていうのが出題されました。やっぱね、早稲田って、何なんだろう、この範囲、もう全然関係ないよね。はい、続いて、慶応の方行きましょう。慶応の法学部の単語、クイーズ。はい、出ました。前と後ろに共通する、ね、漢字のやつみたいですけど、 hard なんとかっていうやつですか。 hardship でしょうね、はい、辛い状況と shipwreck ですね、はい、船がこうね沈んじゃう、座礁しちゃう。で次 hillside と side は丘の横のとこと歩道で、次 outbreak 何かボンと出てくるのと breakfast 朝食で、次 shorthand と handwriting 手で書く。で次 wholesome 全体のと somewhat いくらかっていう、これは簡単だった。今回は本当秒で一瞬で解くことができたね。だからおやった、去年よりもここがだいぶ楽になったぞって思ったら、いきなりのドカーンっていうですね、はい、前置詞問題登場っていうので多くの受験生をガーンってやらしたやつですね。こんなんどこで習うのさっていうね。はい、いきますね。 She did her best to hide it ですね、はい、隠すの一生懸命だった。 But the way that she gazed at him while he was speaking gave her 何々っていう風に、これ構造もね、そう、the way that です。で、その中で彼女が彼を見てて、で、彼が喋ってる間ね。で、それが彼女のやつをこう、暴露するとか露呈するみたいな。隠そうとしてたんだけど、それを出しちゃうっていうので、give him away ですね。はい。知るかって感じだよね、これね。その、give away と give out 何が違うんじゃってなっちゃうでしょ、普通ね。イメージでとかって言っても無理なんですよ。次、while washing the dishes, my mother would always whistle along なんとか whatever tune was playing on the radio ですね。はい、ラジオでなって、まあ、だ意味は多分わかると思うんですよ。そのチューンに合わせて、ラジオの曲に合わせて、なんで口笛を吹いてんだろうなって思うんだけど、along with かな、with がいないってですね。そう、along to ですね。はい、なんとかに合わせてってやつ。わかる、こんなん。だから sing along to music とかね。その音楽に合わせて歌うとかはあるけど、whistle で出題されるのなんか、めったにというかまず見ないでしょ。See, I wouldn't say I was fluent in Korean, but I did manage to pick なんとか at least a little of the language in the short time that I lived in Korea ですね。はあ、韓国でね、はい、私みたいですね、韓国語を勉強したんですが、ピックアップですね、はい、この言語を身につけるとかっていうところですけど、はい、めっちゃよく使います。はい、言語を身につけるピックアップだから、ピックアップ拾い上げるだったりさ、物だったり何回を取りに行くとか、人を迎えに行くとかいろいろあるんだけど、こういう風に言語を身につけるもあるし、自動詞でこうやってね伸びるっていうか、こう上昇するとかさ、いろんな意味がありますよね。また始める、再開するとかさ、ほんといろんな意味があります。次は I just got なんとか the phone with your father, he told me he's running late 遅れるって言って、電話切るときからふたフォンですね、はい、get off はよく使いますね。これは電話切るときめっちゃ使います。次 he was an attentive husband and would always hang なんとか his wife's every word そうなんだ、えらいね、ちゃんとこう聞くやつだよね、一生懸命こう熱心に聞くは hang on ですね。 hang on his wife's every word、 hang on every word っていう、知らんでしょ。でもこれ習わないよ、こんなの。どこで習うの？恐ろしい。そして、じゃあ最後にクイズだと思って、この単語とこのね、定義。はい。今日の法学部の超難単語問題でございます。で、別にあの文脈を使えばいいんですよ。国際教養もそうですけど、早稲田ね。それで行くんだけど、まあ、それでも難しいよね。そう、まずはあの品詞で分けてくださいね。あ、to do とかって来てる形になってんだったら動詞だとか、あ、quantity とかって来たら、名詞だ。名詞なのか何とかっていう、まず品詞でちゃんと分けることをお勧めします。その中で、文脈でやっていく。で、分かんなかったら諦める。最初、aquiline ですね。このラインっていうので、まあ、なんとなく分かりそうだな。
ね、ワシのくちばしみたいになったやつですよね。それが7か、イーグル、ワシバナとかね、ああいうやつよね。で次はセレブラウ、これはまあ私自身は認知科学やってたからアメリカで、はい、大脳のってやつですね、よく使うやつ、はい、ブレインが入ってる9番で、次がワフティング、ワフトでしょ、だから漂うってやつから来てるだろうから、はい、漂うに当たるのが6ですね、はい、でフェティットか、はい、フェティットに当たるものは匂いが臭いみたいなですね、まあ形容詞だっていうのを見抜いて8番だっけ、そうでね、次がカジョーリンですね、はい、ジョー、カジョー、これは英検1級に出る単語だよね、説得するやつでね、甘い言葉でこうなんか騙したりなんだりするってやつなんで、はい、これが1ですね、まあ自分自身も大学時代にそれで覚えた。次ディフィデンスはこれコンフィデンスの逆なんで、そう、それを知ってればね、ディフって離れるだっていうので、そうだからビングシャインとか not confident ですね、はい、4で、次はスルーデン、これは知らんよ、知らんけど、まあ何かをこう調査したりなんだりするんだろうなっていうので推測してやるしかないんじゃないって思った。次ミューゼングス、まあこれは知ってるんですけど、自分自身は考えることだよね、そう熟考だから、そうメディテーション、そうですね、熟考とか、そう瞑想なんかも言うか。で次はディスキャンティングだから、ディスキャントだよね、ディスキャントに当たるのは長々と話したりするやつだから、から5番ですね、 to discourse at length ですね。で次がproclivity で、こいつは傾向とか、あと気質って意味があるよね、あ、inclination と disposition 両方出てるやつですね、はい、傾向と気質、いやむずい分かったとしても相当大変だと思います、はい、受けた皆さんどうでした、ぜひコメントを知らせ、ね、ぜひコメントください、はい、単語こうだったよとか、それよりも長文がこうだったんですよとか、ぜひともコメントお待ちしております、はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching、 まあこれだったらね、視聴者の皆さんも一応参加してできるので、それでもいろいろと好評はしたいので、ぜひとも高評価チャンネル登録お願いします、そしてコメントおすすめに上がるようにして